吉谷さん、ミクシーの日記結構いいですね。やっぱ昔からそういった一つの思いがですね、なんか貫いていたような気がします。私も思い出せばね、こんなことを、吉谷さんのその動画を見てね、思い出したんですよ。というのが、八尾井純一っていうね、まあ UFO 研究家というかね、 UFO プロデューサーの書いた本で、アーシアンへのメッセージっていうのがあるんですけども、その中に自分の欲望の叶え方とかね、夢の叶え方みたいな章があるんですよ。で、そこに書いてあるのは、人間っていうのは本来思ったことを現実化させる能力があるんだっていうんですよ。で、その秘訣は強く思った後忘れることだって言うんですよ。例えば、3年後にね、自分の大好きな車が欲しいなと思ったとするじゃないですか。そしたらそれを強く思ってすぐ忘れることだそうなんですよ。で、そうすると何が起きるかっていうと、その念だけが残ってね、念じたことだけが残って少しずつ手繰り寄せてくれるそうなんですよ。で、これをね、なんで思い続けちゃいけないかっていうと、思い続けるとまだ手に入ってない、まだ3年後だ、まだ自分にはその大好きな車が手に入る兆候がないっていうふうに、まだ手に入ってないじゃないかなってことが、そのね、ストレスというか不満というかね、まだ自分には達成できてないって方が実現化しちゃうらしいんですよ。ですんで、強く思ってそれが手に入ったことを思い浮かべて、例えば R34 がね、俺はもう R34 3年後には手に入れてそれを乗り回してるんだと、ガソリンとか車検とか修理とかいろんなパーツをつけたりとか楽しむんだっていうのを具体的に想像した後は、それを忘れることがそうなんですよ。そういった、そういった自分が未来を思ったことがパラレルワールドで生じて、そちらの方に引き寄せられていくそうなんですよね。まあ、なんとも概念的な話なんですけど、私結構この考え方好きで、そう思うことにしてるんですよ。ですんで、ネットをね、始めてビジネスにした時に3年で1億円ぐらい稼げるんじゃないかなと思った後、もうそれをね、あんまり意識しなかったんですよ。ぐーっと強く思った後で、あとは淡々と目の前にある作業を、こなしていったと。一つの作業、タスクが発生したらすぐにこなすってことを繰り返していって、問い合わせがあったらすぐに答えてってことをどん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 繰り返していって、今に至るって感じなんですけどね。だから、どんな遠い距離でも一歩一歩進めば必ず近づいてるわけですから、たどり着くと思うんですよね。で、多くの方は遠いと思った瞬間にもうね、そちらの方向に歩むのをやめて別の方向への歩みを、足を差し出してしまうんではないかなと思うんですよ。要するに今の現実の延長、それを続けることに歩みを踏み出してしまうんではないかなと思うんですよね。だから、強く思ったら方向を見定めて、あとはその夢を手に入れたことを考えるんじゃなくて、一心不乱に目の前のこと、要するに自分の希望に至るまでのルートの、その道路の上にあることをね、一つずつこなしていくだけで確実にいけるんじゃないかなと思うんですよ。こなさなければその道からそれるわけですから、ちょっと現実化しなくなるのかなっていうところだったりね。で、避けていきすぎると、避けすぎてもう軌道修正しなくなってくるっていうのかね、まあ、そんなことなんじゃないかなと思いましたね。まあ、ですので、億万長者合宿でやりましょうやりましょうって言ってるのは、やればそっちに進むんですよ。やらなければそっちに進まないんですよ。単純にそれだけなんですよね。で、振り返ってみたら、自分がやってこなかった自分がいるのか、やってきた自分がいるのかってことが、全て今日という現実に置き換えられているってことですよね。で、できなかった人の中にはいろんな事情があったからできなかったっていう、まあ、確かにその通りでしょう。雨が降ったから行けなかったとかね、足が痛かったとか、頭が痛かったとか、誰々が邪魔したとか、急な用事ができたとか、いろいろあるでしょう。でも、その全てを乗り越えてね、自分の思うべき方向に進んだかどうかってことが全てかなと思うんですよ。ミクシーの日記ですね。なんかね、若者の車離れっていう記事を私書いてますね、2012年の1月11日に。最近の若者車乗らないよねって言うけど、じゃあ20年前の若者って今はどうしてんのかなって言ったら、俺じゃないかって話ですよね。若者じゃなくなってるよみたいなね。だから、最近の若いやつは車乗らないなっていうふうに言われてる、その20年前は最近の若いやつはなんかすぐにいい車乗り上がるとかね、そんな感じで言われてたんじゃないですかね。いや、面白いですね。もう本当にね、時代遅れというか、時代錯誤というか、なんでしょうね。面白いなと思うだけです。いってらっしゃい。